ありがとうございます。今日はですね、この上電皮神経から来るお尻、太ももの後ろのしびれですね、これに対してのお話をしていきたいと思います。でもしね、あなたがよくね、しびれっていうと、足のしびれっていうと、この座骨神経をね、想像される方が多くてね、この梨状筋が挟まれてってことがあるんですけど、この座骨神経のですね、治療テクニック、例えば梨状筋だったりをやってみても効果がないのであればですね、まあぜひですね、この上電皮神経から来るしびれがあるというね、これはもう海外だったりは結構すごく今言われてるトピックにも近い方法になるので、まあもう上電皮神経から来るしびれがあるんだってことをまず知ってもらう、そしてそれに対してのどういうふうに治療すればいいのかっていう治療テクニックの治療の方法ですね、まで紹介していきたいと思います。ぜひ最後まで見ていただければと思います。で早速なんですけども、まあ、よくね言われるのが、まあ、足のしびれというとですね、これちょっと取っていく大臀筋で、これ中臀筋だったりがあって、でよくあるのがね、この梨状筋ってやつですね。梨状筋っていうところがですね、この座骨神経ありますよねこの梨状筋が座骨神経をこう挟んでしまって、ここでピッと広汎性の障害ですね、前回の動画でお話しているので、しびれの原因ね、広汎性の障害が起きてしまって、この舌がしびれてるんじゃないかと、ね、いうのが鉄板で言われている、まあ、座骨神経、足のしびれの原因ですね。まあ確かに非常に臨床上見てても多いですね。この座骨神経から下に行ってですね、ちょっと筋肉取りますけど、座骨神経から下にギュッと、めちゃくちゃ太いんで、この神経ね、ここから下に行って、ここでね、2つ分岐するわけですよね。まずは足の裏側、ふくらはぎの後ろ側に走ってる脛骨神経っていう神経に分岐します。あとはこれ横側ですね、この足の外側に行ってる腓骨神経、総腓骨神経ですね、前腓骨と新腓骨2つに分かれますけど、この腓骨神経と脛骨神経、この2つに分かれます。なんで、まあ、イメージ言ったら足の神経ってほとんどこの座骨神経から派生してんだなと思ってもらっていいです。そうなので、まあ、その大元ですね、大元のこのお尻の部分で、まあ、この大臀筋を避けるとありますけど、この梨状筋のところで圧迫されてて、まあ、座骨神経全体、この足の裏全体がしびれてるんじゃないかと、足の裏のしびれもここから来てるんじゃないかっていうのが一般的な座骨神経痛だったりとか足のしびれの定説ですね。まあ、実際にここの梨状筋を治療して治る方も確かにいます。ただ全員が全員治るっていうわけではないですね。で梨状筋だったりとかもするし、他にもこのハムストリングスだったりのとこもそうだし、まあ、いろんなところで結構座骨神経ね、この足の裏だったりとか、ふくらはぎの裏とか、あとふくらはぎの内側、この後脛骨筋の部分だったりとか、腓腹筋、ひらめ筋だったりとかっていう、この辺で結構圧迫されてて、しびれが出てるけど、結構あるんですよ。あるんですけども、実際にこの座骨神経沿いをですね、治療していっても、あれ、しびれ取れないな、全く効果ないなって時もあるんですね。で、その時に見てほしいのが、この、上電皮神経と言われるものですね。上電皮神経。で、この上電皮神経ですね、こういう風にこう出てますね。すいませんね。L2、L3、L4 だったりがこういう風に出てきて、腸骨の上を通るんですよ。腸骨の上を通って、こういう風に下に降りてきます。で、下に降りてきて、で、今まではですね、この大臀筋のですね、上をこういう風に出てると。ね、出てて、この部分で止まってる、まあ、臀部の上部ですね。臀部の上の方にですね、神経を伸ばしてるっていう神経ですというふうに言われてました。ただ実際ですよ、実際こう見てみると、解剖をしていくとですよ、ご検体、亡くなった方とか検体をしていくと、この神経、上電皮神経がどうやらこのお尻の上だけではないと、じゃなくて結構これ下まで行って、この膝の裏、後面のあたりまで伸びてるんじゃないかっていうのが結構今言われてるんですね。で、なので結構このお尻からふくらはぎの裏のしびれって多いじゃないですか、痛みとかもね。だから今までは神経がまずないぞとね、そんな伸びてる神経ないってことはもう座骨神経しかないなと、じゃあ座骨神経のどこで圧迫されてんだ、どこが原因なんだっていうのが一般的なもんでした。ただ今はですね、言われた通りこの上電皮神経っていうのがここまで伸びてるわけですよ。ということは、まあ、足の裏、ふくらはぎとかは全然大丈夫だけども、この足の裏、この辺ですね、足のふくらはぎ、太ももの裏とかお尻のあたりがしびれてる、ね、逆にここだけしびれてるのであれば、この上電皮神経が原因になってる可能性が高いってことですね。
で、実際ね、臨床上見ててもなんですけども、まあ、ここはね、実際、じゃあどうする、上電皮神経がそこまで伸びてると、上電皮神経がしびれの原因だと、皆さん分かったと思います。じゃあ、実際にどういうふうに治療するのかっていうと、これね、もう広汎性抑制、めちゃくちゃしまくるんですよ。何かっていうと、まず、ここ貫いてますね。骨盤の上に出てきてるので、筋肉めちゃくちゃ貫いてくるんですよね。まずは一番上、広背筋。で、広背筋を抜けると、次は 内腹斜筋、お腹の筋肉ですね。これを超えて、その下にですね、腹横筋を超えます。その下に、わかりますか？腰横隔筋を超えて、で、腰横筋を超えて、やっと中に入りますけど、それを通る時も、やっぱ多裂筋だったりとか、大腰筋だったりとか、ね、こういう筋肉に囲まれて、やっとそれを超えて、ね、腸筋も超えて、多裂筋も超えて、やっとここにつく。もう、大元のところにつくっていう感じですね。なんならここでもですね、この6筋って書いてますね。腹、腰外側、腰外側ですね、横隔間、ね、筋っていう、これもあります。これも貫いてますので、めちゃくちゃ今言っただけでも5個以上、ね、6、7個の筋肉を貫いてきてるわけですよ。それもこの腰の部分ですね。ってことは、例えばね、この胸腰筋膜だったりもそうだし、広背筋硬くなりました、上半身から来てます、多裂筋硬くなってます、ね、腰横隔筋も硬くなってますっていう硬さが出るだけで、このわかりますか？上電皮神経を圧迫してしまうって可能性非常に高いんですよ。で、圧迫されてしまうとどうなのかっていうと、さっき言ったみたいに血液性の循環が悪くなるのもそうですし、神経自体の筋の、この電、筋電図ですね、筋の波形ですね、が飛ばなくなってしまう。で、それによってしびれが出てしまうって可能性も高いんですよ。なので、上電皮神経ですね、もしあなたが梨状筋だったりを治療して、坐骨神経の治療したけど治らないのであれば、このぜひ上電皮神経の治療をやってほしいです。で、どこするべきかって言ったら、もう明確で、この腰部の筋ですね。で、特に治療してほしいのが、ちょっと逆側見せますね。あ、いや、こっち側で見ましょう。やっぱ同じく。って言ったら、まずは広背筋、そしてですね、ここの内腹斜筋、腹横筋ですね。あとは腰横隔筋も含め、この4つの筋肉の間を通ってくるので、ここですね、ちょうど骨盤の真上ですね、一番てっぺんのところ、この一番てっぺんのあたりをですね、硬さがあるのであれば、ここをしっかり取っていく。で、筋連結しているので、この中殿筋とこの風に連結してます。実際こんな骨が出てるわけじゃなくて、この中殿筋ともつながっていってるので、実際中殿筋の圧があったりすると、この中殿筋の圧も取ってあげるし、あとはですね、この腰平結、この骨盤の上の部分ですね、ちょうどこの部分の圧があるのであれば、ここも取ってあげるっていうのが、結構ですね、この上電皮神経のリリースする上ですごく大事になってきます。なので、もう一回ですね、まとめていくと、この部分ですね、この中殿筋のこの部分の圧があるのであれば、そこを狙っていく。あとは腰横隔筋とか広背筋だったりとか、内腹斜筋、腹横筋、この部分のちょっと骨盤のですね、一番てっぺんですね、てっぺんの部分の硬さがあるのではそこを狙っていくっていうのをやっていただければなというふうに思います。はい、なので、まあ、ぜひですね、梨状筋だったり、坐骨神経痛に、まあ、しびれですね、しびれに対して、梨状筋だったり狙ったんだけど、坐骨神経狙ったんだけど、ダメだという場合であれば、ぜひですね、この上電皮神経狙って、で、中殿筋の圧、あとはここの骨盤のちょうど直上のところですね、ここの圧を取るっていうことね、ぜひやっていただくと、臨床上、しびれ取れない、しびれが取れてくる可能性ありますので、ぜひ狙っていただければと思います。で、もしですね、あなたがしびれの治療で迷っているのであれば、今週末にしびれの無料セミナーやります。ぜひですね、そちらの方、この動画の概要欄、下の方だったりとかにありますので、ぜひそちらの方からチェックして、申し込んだ方限定ですね、登録、見れるようにしてます。ぜひそちらの方登録してみてください。はい、ということで、今日はね、これで終わりにしたいと思います。今日の話よかったら、ぜひ、いいねボタン、あとはですね、高評価、あとはチャンネル登録ですね、こちらの方もぜひお願いできればと思います。はい、ではですね、今日はこれで終わりにしたいと思います。ぜひですね、皆さん、上電皮神経狙っていただいて、しびれをね、克服していただければと思います。では、今日はこれで終わりにしたいと思います。今日も動画をご覧いただき、どうもありがとうございました。また見てください。